回のタイトルは、カルダの創設者、アルゼンチンで最初の憲法を承認し、イノベーションハブを構築する、です。ぜひ、最後までお付き合いください。カルダノイーダの創設者であるチャールズ・ホスキンソン氏は最近、アルゼンチンのラナシオン氏と会談し、ブロックチェーンとトークンについて議論しました。興味深いことに、ホスキンソン氏は訪問中にアルゼンチン大統領と会う機会もありました。ご存じない方のために説明すると、この暗号通貨プロジェクトはアルゼンチンで最初の憲法を承認する予定です。それとは別に、ホスキンソン氏はカルダノの開発をさらに促進するために同国にイノベーションハブを構築することに関心を持っています。カルダノの今後についてホスキンソン氏は、プロジェクトは依然としてその中核となる原則の改善に取り組んでいると述べました。同氏はカルダノがよりスマートで、より分散化され、より便利になることを望んでいますが、同時に分散型アプリを構築している企業にとって第一の選択肢になることも望んでいます。またこれらはソーシャルプラットフォーム、投票システム、あるいは新しい通貨にも応用できると語りました。アルゼンチンは優れた技術的才能と創造的洞察力を持っているため、この計画の重要なプレイヤーとなっています。最後までご視聴くださり誠にありがとうございます。当チャンネルでは仮想通貨に関するニュースをお届けしております。よろしければチャンネル登録、高評価をお願いいたします。